皆さんこんにちは、フラワーディスシーです、最近ね、ちょっとバタバタしています、それで火曜と金曜に、ね、こうアップするってちょっと書いたことあるんですけれども、それが少しこうずれてアップできない日があったりしてます。すいません。で、今日はですね、和風と洋風をこう半々に兼ね備えたとても素敵なね、アレンジメントを作っていきます。なので最後までご視聴ください。で、最後に、ちょっとね、皆さんにお知らせしたいこともありますので、ぜひ最後までご視聴ください。ではよろしくお願いします。さて、早速いってみましょう。どうぞ。はい、ではね、今日はこちらの器に制作をしていきます。ではいってみます。はい、まず最初にこちらのこのウィンターベリーっていうね、梅もどきに似てますけれども、これはね、ウィンターベリーという実物です。これを刺していきます。これもこう表と裏がやっぱり枝物がありますから、それをこう見極めてなるべくこう表に向かって刺していきます。ただその時にこう少しこうね、曲がってたりするんで、この角度を最初に調整するのがちょっと難しいかもしれないですね。そのあたりはよくこう枝を見極めてから刺していきましょう。で、ここをこう切ることによって枝は止まるようになります。はい、続きましてこちらの石化ゲートですね、これを入れていきます。で、この時点でウィンターベリーがちょっとこう毛糸の前に出てきますね。まあ、この辺で少し実がつきが良くないので、この辺りはちょっと上をさばきましょう。ここもそうですね。で、ここにかからないようにします。で、ここで少しこのレザーリーフファンでファンデーションワーク、カバーグリーンをしていきます。はい、そしたら次にこのヒペリカンのね、紅葉を入れていきます。はい、次下地にこのセダムをね、入れていきましょう。はい、次にこのピンクッションをね、入れていきます。次にこのグリーンの玉菊をね、入れていきます。ピンポンマムですね。はい、次にこちらのグロリオサですね。はい、こちらで完成です。では正面から見てみましょう。はい、こちらのアレンジメントはいかがだったでしょうか。こう毛糸とかこう枝物のね、ウィンターベリーとかね、この辺りの和的要素とグロリオサピンクッションなんかの洋的な要素をね、こう混ぜ合わせたアレンジメントです。でもすごく素敵にこういうふうに仕上がりますね。で、まあ、こういうアレンジメントを、まあ何でしょうね、ラインのつくアレンジメントってこうギュッとまとめた色だけのアレンジよりははるかに難しいです。ただ、そこの真ん中に来るね、こう枝の何だろうな、この終点っていうか、集まる点をどういかに見せるかによって、こう綺麗か綺麗じゃないか決まってきます。
この辺りは慣れた方がいいと思いますけれども、もしわからないという方がありましたら、ちょっと聞いてください。で、さっきね、こう一つこう先ほど最初に告知がありますというか、お知らせがありますって言った言葉、うちのこう本部インストラクターのね、こう吉田タスクっていうのがいるんですが、彼はまあね、こう引っ込み思案というか、割とこう自分をこうアピールしないタイプなんですが、今ね、実は東京モーターショーの中でこうブースを飾って、実は10月4日かなの豊橋の方で、まあ、この向こうでメルセデスの新車ができるみたいで、そこのオープニングレセプションのこう総括をね全部やります、ただそこはね会員、招待制した方だ招待された方だけなのでみたいなので、全員がねこう行ったら見れるわけではないらしいんですが、もしねこう見てる方でレセプションのカードというか招待状を持ってる方がいらっしゃいましたら、ぜひ見に行ってあげてください。で、まあね、本人にはね写真を撮ってくるように言ってありますので、ぜひねこの中でも紹介できたらと思います。ではまた次回素敵なアレンジメントや武器を紹介していきたいと思います。 See you next time。 はい、このフラワー TV では皆さんのねチャンネル登録を募集しております。チャンネル登録はこちらをクリックしてください。スマートフォン、タブレットの方はこちらが見えてないと思います。なので下のリンクよりお願いいたします。あとブログとツイッターとフェイスブックもページがあります。あとこの N フラワーデザインインターナショナルのフェイスブックページもありますので、ぜひチェックしてみてください。ではよろしくお願いします。あと高評価お願いします。高評価お願いします。では